こんにちは、しょうもんつです。今日はお店でパンとかがほとんど売り切れちゃって買えないので、代わりにホットケーキを作りたいと思います。解説よろしく。はい、とりあえず白身だけ取ります。はい、こんな感じでこう泡が立つような感じになったらメレンゲ完成です。どうママ？いい感じ？いいとはい。そしたらここに卵を突っ込んで、じゃあ水 130g 入れます。ちょっとオーバーしてくれればいいでしょうか。はい、混ぜます。そしたら最後ホットケーキミックス入れます。今日うちで使うのはこれです。はい、うちで今日はこれ使います。200g ですね。じゃあ混ぜます。こんな感じかな。だからこのかければ OK らしいですよ。はい、OK。よし、できた。はい、2枚目焼いてる間に1枚目のデコレーションしていきます。いただきます。なんか知らない。さっき魔法使ったの。途中だったから。自転車めちゃくちゃ。いいね、仲間に怒られる。自転車を頼む。
焼いた？ああ。また混ぜて焼く。いいな。あれ何？雪だるま。雪だるま取った。うわー、ちょあやったな。思いっきりぶつけたやつけ。